さて、追っ始めるか。判決。異端査問委員会は被告を悪魔と契約を結ぶ忌まわしき邪教の徒と断定。よってここに死刑を宣告する。嘘よ、信じて。私は邪教徒なんかじゃない。信じて。ひどい。今月に入って何人目だ。邪教徒狩りと称して無実の人間を。伯爵は何を考えておられるのか。ガッツ、何とかしてあげられないの。やりてえならお前がやれよ。そんなこと俺にできるわけ。だったら黙ってな。力のねえやつは口先ばかりで何もできねえ。力のあるやつに従ってりゃいいんだ。ガッツ。この痛み、近くに奴らの仲間が。町のどこかに潜んでやがる。見つけ出して殺す。俺の親友は無実の罪で殺されたんだ。見つけたぞ、確保せよ。殺さないで。伯爵は昔はあんな冷酷な人じゃなかったのに。お前を邪教徒に加担せし者とみなし投獄する。抵抗すれば命の保証はない。剣士を捕まえるんだ。Thank you.
困るんだよ、あんたに捕まってもらっちゃ。殺してもらいたいのさ、伯爵を。俺の家族はあの伯爵の野郎に食われた。奴は人間じゃない、魔物さ。この先に城の抜け道があるのに。痛い、痛いよ。首よ、伯爵の首よ。私たちの恨みをさあ一緒に。ふざけろ、仲間なんかじゃねえ。これは俺の戦いだ。血と肉を持ったこの俺のが。頼む、代わりに伯爵を殺してくれないか。知るかよ、自分のことぐらい自分でやりやがれ。バッツ、なんでそういうことばっかり。役立たずは帰れ。頼まれずとも伯爵は俺がやってやる。おお、頼んだぞ。な、何者だ。倒産ぞ。通すわけにはいかん。おとなしく投降すれば見逃してやる。邪魔だよ、どけ。古い剣士、どれほどのものか。待ってろ、貴様の頭に鋼鉄をぶち込んでやる。
士として一流というわけか。待ちかねたぞ、黒い剣士。さあ、試してみるがいい。人一人の力がどれほどのものか。まさか烙印を刻まれながら生き延びた者がいようとはな。復讐というわけか。だが所詮人に過ぎぬ貴様にはかなわぬこと。人の力では神の摂理は曲げられぬ。何も血肉を削ぎ悪霊どもに取り憑かれてまで苦痛と恐怖のみの戦いを続ける必要はない。そう、無意味な戦いだ。もう終わりにするがいい。貴様をその苦痛から解放してやる。貴様の腕はよく分かった。どうやらわしも少しは本気にならねばならんようだな。見事なものだ。力、技、共に極限まで鍛え抜かれている。貴様を打ち破れる者などそうはおるまい。人間にはな、人であること、それが貴様の限界だ。人であることを超越したこの私に勝てる道理はない。俺を止めたきゃ貴様と同じように頭を砕くか心臓を潰すんだな、なめくじ野郎。許さんぞ、許さんぞ、虫けらが。これが限界さ、人間の。嫌だ、死ぬのは嫌だ。ガッツ、何か落ちてる。ベヘリット、この世界と重なるもう一つの世界との扉を開く鍵、5人のゴッドハンドを呼び出す鍵。よくできてるね、これ。どうやってゴッドハンドを呼び出すのさ。それを知ってりゃ苦労しねえよ。あ、待ってよ、どこへ行くのさ。奴の通りし足跡か。どうやら未だ強運には見放されてはいないようだが、しかしこの道は人の身で行くにはあまりにも過酷な夜の道。人として歩み続けることができるか、それとも。
ベヘリットって天使を呼び出す魔法の石で、天使は力と引き換えに生贄を要求してくるんでしょ。じゃああの使徒たちはみんな一番大切なものを生贄にしてきたのかな。それってなんか悲しいね。くっそ、体がガタガタだぜ。おいパック、臨分よこせ。もうしょうがないな、ガッツは。俺がいないと何もできないんだから。